回のテーマは可愛いフラミンゴだよ。まずはアルミホイルとアセトンでオフし、ケアをしていきます。爪の長さを整えて、ジェルを長持ちさせるために少し表面を削っていきます。次はベースコートを塗り、効果をしていきます。2本だけカラーを塗ります。ラメグラデーションをして、その上からシェルを乗せていきます。白の上に人気のフラミンゴシールを貼ります。ゴージャスにするためにスワローを乗せていきます。スタッツを十字に置いていきます。